全然温泉じゃないか。ってことは1回戦の相手が実はそうなんですよ。もう毎日ドキドキもんで。新人王か。俺様はあっさりとっちまったからあんまり印象がねえな。この人圧倒的だっただろ。でしょ当たり前です。それより원래 のカバーを直すの力いる。僕変わります。